痛い。はい、マリンちゃん先生の工作タイムということでですね、折り紙を使ってぼんぼりを作るということでですね、やっておりますが、パート1ではこのような形ので風船を作りました。で、パート2ではぼんぼりの支柱の部分ですね、はい、これを作りました。で、パート3で、次パート3なんですが、パート3でですね、ぼんぼりの下の部分となるこの小箱ですね、下の部分とこの上に乗っける部分のために使うための小箱、このような形のちっちゃいこの箱のようなもの、これをですね、今から作っていくんですけれども、はい、大体これで、4つで、これが4つで、このぼんぼりの1本分ということになりますね。で、まずは、じゃあ、の箱を作るところをじゃあちょっとやっていきたいと思います。で、用意する折り紙ですけれども、黒い折り紙、大体これはですね、風船に使ったものよりもちっちゃいもので、ちっちゃいサイズのものを用意してください。私はですね、今日は25センチ四方のものを使っているので、15センチ四方の普通の、ごく一般的な大きさのものを使って作っていきます。で、ですね、下になる部分にちょっと重りを入れる感じになるので、厚紙などを利用してね、このような形でちょっと重りをいくつか作っておいていいでしょう。ということで、じゃあ、早速ですが、この箱の折り方いきたいと思います。まず、縦横に折り筋ですね。黒い方を上になるようにして、縦横に折り筋をつけていきます。はい、こんな感じですね。で、こんな感じで縦横に折り筋をつけたら、今度はこの角を中心に合わせるように折っていきます。ここでね、ずれないようにした方がいいので、こんな感じで全部これを合わせてしまってから折った方が、ずれないかなと思いますので、こんな感じでね、全部の面をちょっと中心に合わせてしまってから、このような感じで畳んでいった方が綺麗に、できますので、こんな感じで。で、ちょっと一回りぐらいちっちゃい四角が、このような感じでできたかと思います。はい、そしたらですね、今度はこの両サイドですね、両端をこの中心に合わすような感じで折り筋を、これも4方向ですね、つけていきます。反対側ですね。その練習に臨み第3グループの演技が始まります。ちょっと待って、ここもちょっとね、ちょっとずれないように気をつけながらやるという感じで、で、向きを変えて、これも4方向全部同じように、スピンのポジション。
ションも綺麗に決まってました。回転数も問題なくレベルを取っていると思います。これですね。あ、ちょっと待って、ずれた。ずれたらちょっと修正すりゃいい。よし、これで大丈夫かな。はい、折れたら今このような感じで、わかりづらいかもやけど、折り筋がついてると思います。そしたらですね、この横ですね、この横の部分を開いて、で今度はここにもう一回このような感じで、ね、ちょっと折り筋をしっかりつけてから折った方が綺麗にできるので、まずこの両サイドですね、この折り筋をしっかりつけたら、今度は向きを変えて、このこのとこですね、このような感じで、このような感じでちょっと折り筋をつけます。反対側も同じように折り筋をつける。そしたらですね、折り筋をしっかりつけたら、今度はこのなんだ、今つけたこの筋の通りに素直に横から畳んでいけば、畳んでいけば、ちょっと待って、よし、いけるか、このような感じで畳んでいけば、よし、綺麗に折れる感じですね。反対側も同じように、パッと化するのでやりにくいかもしれないんですけど、これから最後の準備に入る、ウォーミングアップエリアを出ていきますね。素直に畳んでいけば、よし、はい、できましたね。男子フリー前半が終わって、リンクでは整氷作業が行われています。し、はい、これで、小箱の完成です。で、これを、重ねて連結していくんですけど、はい、まずこの、この4つでこのぼんぼり1個分の材料となります。で、この4つのうちの1つだけに、4つのうちの1つだけに支柱を刺す部分になるんですけど、ちょっと切り込みをね、ハサミなどで。ツイッター上で今話題となっている合言葉があります。フィギュアスケートファンの間でつぶやかれ、そして広がっているのがリメンバーヘルシンキという言葉なんですね。ヘルシンキを思い起こしてということで、2017年フィンランドヘルシンキで行われた世界選手権、羽生選手ショートプログラムを終えて5位だったところから、こんな感じかな、いけるか、ちょっと切り込みをこのような感じでね、一つだけです。この4つのうちの1つだけにこのような感じで、ハサミとかカッターとかも使って、怪我をしないように気をつけながら切り込みを入れておきます。で、これで、これを8つ、この小箱を8つ作って、で、そのうちの2つだけですね、だから全体で言うと8つ作ったうちの2つだけこのような感じで切り込みを入れておきます。で、これで箱パーツの完成ということになるので、一旦パート3を終わりにして、パート4で連結していきたいと思います。それでは一旦パート3か終わります。